ピンクのトトロさん結婚してありがとう。嫌だけど考えとくね。柏木まさきさん結婚してありがとう。嫌だけど考えとくね。福士ちゃんさんレインボースターありがとう。トソミチさんレインボースターありがとう。疲れた。タナベッチさんどうぞ。ありがとう。シンゴさんかわいい。ありがとう。ヨモさん結婚してありがとう。やだけど考えとくね。キリノさんどうぞ。ありがとう。タナベッチさんレモンスター。ありがとう。そう、今日アズミンと双子コーデみたいだった。ケイタさんアイスありがとう。アトクさんアイスありがとう。天ぷらアイスさんかき氷ありがとう。ぴょんぴょんアイスありがとう。チコクグラクマルさんかき氷ありがとう。です。ちょっと横になったら、ソファーで横になったら帰ってきて、起きたらもう8時半で最悪みたいな。最悪。ホイユさんハートありがとう。広島から申し込みました。ありがとう。嬉しい。オロチさん結婚してありがとう。やだけど考えとくね。あずみくるくるのことずっとニコニコしながら配信の話してる。え、かわいいかわいい。あずみ、あずみ楽しかった。あずみんといたら自然に笑える。あずみんを見たらか。あずみんの顔を見たら自然に笑顔になれる。中身くん中田さんアイスありがとう。お、広島申し込んだ。ありがとう。レインさんハートありがとう。チキンハラ下手で見てた。お、どうだった。おいしい。エマさんハートありがとう。え、もう寝て無駄な時間の使い方をしてしまったと思ってショックを受ける。こう、ね、なんか寝落ちしてしまったらいつも、うわー、この 2,3 時間にできることあっただろうみたいな思っちゃう。 2,3 時間あったらドラマ 2,3 個見れるよみたいな。振りだって覚えれるし、ご飯だって食べれるしみたいな、いろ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 。山さんハート100個ありがとう。ゆまさんかき氷ありがとう。そう、広島いい会場。ぜひ待ってます。広島公演今日だったんだ。あの募集、こんにちは、インドネシアから来ました、よろしくお願いします。おう、よろしく。握手グなんか本来さ、本来寝る時間じゃない時間寝たらすごくってなる。なんでってなる。髪の毛きれい、嬉しい。キュエルさんかき氷ありがとう。今日かき氷の日なんだ。なんで？7月25？
氷要素。お、ヘルシャ申し込んだ、ありがとう。ミッキーさん、かき氷ありがとう。くるくるかき氷派、34度超えると断然かき氷派になる。え、そうなの。いや、もう断然かき氷、くるくるも。あずみがくるくるも可愛いよって言って、あずみんが、あずみんにくるくるの自己肯定感を上げるのを手伝ってもらってるから言ってねって言って。竹まつるさん食べて、ありがとう。広島くんも海ゆくり眺め、え、どうなんだろう。確かに、え、多分そんな、でも気がする。中村さん食べて、ありがとう。ゆきぽさんかき氷ありがとう。かずひろさんかき氷ありがとう。ストイックルクル、やばい。語尾一番最後の字がくの場合は全部クルクルつけれる。ストイックルクル。山さんどうぞ、ありがとう。かんちゃんさんかき氷ありがとう。アウストラロピテクスさん、ロピテクス13さんかき氷ありがとう。夕方に映ると朝と勘違いかな。わかる、めっちゃわかる。起きたら、え、朝と思っちゃう。かまかまさんかき氷ありがとう。あ、通常見送り、通常見送りです。通常見送りだと書いてあった。そうか、通常見送りだ。私広いからかな。ちょっとアウストラロピテクス13さんアイスありがとう。長めでもお初だと、ん？ってのは確かに、ん？あ、あ、あ、あずみがくるくると中未遂よくしてる。あずみんからしてくるんだよ。あずみんが顔を近づけてくるんだよ。まっちゃんさんかき氷ありがとう。12日ぶりの休みでしたが、7時ごろ、間違えた、17時ごろかから3時間ぐらい寝落ちしちゃって、ショック、え、ショックだよね。寝落ちしたらなんかうわーみたいになる。うわー、やってしまった。夏氷から、あ、夏語で725、なるほどね。夏語、確かに言われてみたら夏氷。安部さん結婚してありがとう。嫌だけど考えとくね。この前は間近でくるくる見えて嬉しかった。お、ありがとう。ぜひまた会いに来てね。お、あなたの名前言えますか。私は漢字読むのが苦手。お、くるしまゆうかです。くるしまゆうか、くるしまゆうか、くるくるです。くるくる、くるくるだと覚えやすいかも。くるくる、あ、かわいい、ありがとう。よっぺりやさんかき氷ありがとう。8月末の正規メンバーコンサートで渋谷に行ってますが、急いで帰って広島公演、大変嬉しい、来てほしい。そう、特にね、最後だし、最後なんか、あのツアーの千秋楽っていうか、なのでぜひ待っております。
刺激が欲しい。今さんハートありがとう。夜勤やってるから毎日昼ごろ寝て朝夜6時とか7時ごろ起きて仕事。どう？もう慣れた？そっちで慣れたらもうそっちの生活慣れるのかな。結局亀戸席ね、亀戸席ね、残念残念。確かに亀戸席ない。ダリタリカグネゲティアクロフフルイフジパング。ああ、オーマイガー、全然わかんない。あ、眠い。やっぱ眠いよね。最近ビバンとみたいな、なんビバン？ビバン？ビバンとみたいなドラマか、ドラマをさ見ててさ、あれはどこの言葉だ？どこの国の なんか海外の言葉をセリフ俳優さんが喋ってて、これもセリフを覚えたのか、この海外の言葉をって思って、すごいって思った。なんかセリフを覚えようと思って、あのその別のその母国語じゃない日本言葉を覚えるの苦手。なんか学校の授業、英語の授業でさ、英語のなんか長文とか、まあ文章を暗記して読まされるみたいなのあって、もう全然覚えられないの。英語だと、日本語だとなんか覚えれるんだけど、まだね、まだ。ヤマジンさんどうぞ。ありがとう。はは、面白い。あ、面白いって言ってくれた、よかった。 Thank you。 津田萌さんどうぞ。ありがとう。そう、ビバン見てる。面白い。ドキドキする。なんかワクワク、ドキワクって感じで面白い。ビバン、私セリフを覚えるのが下手なんだよね。あのあれとか MC とか、日常的に使ってる。確かに日常的に。そう、ビバンはフランス語の生きてるとか、生き生き、そう生き生きしてるとか意味だけど、なんか本当の意味は何なんだみたいなさ、まだ1話しか見てなくて、本当のビバンの意味は何なんだ言って終わった。気になる、何なんだ、誰だと間違えたんだ。見た、ビバン。ヘタレセンターはね、やったことあるよ。やったことある。シアパ生アンダー、わかんない。名前は何ってこと？なんか、めっちゃ勘。ビバンってドラマ、あ、そう、ドラマ。ドラマ。TVer。TVer で1話も、あの、まだ配信されてるから、今なら、あ、見れるよ。1話、1話、2話。で、次3話だから、追いつけるよ、全然。すごく TVer さんにお世話になっております、くるくる。クラコンもそうだし。
そう、ニュープロジェクトのもうあった審査で、演技の審査、くるくる、え、くるくるさ、あ、くるくるやらなかったんだっけ、演技の審査。まあ確かに文法覚えたらね、確かに。あ、二重きれい、嬉しい。マスター STU でセレミ、間違えた、セレアミみたいなのしましたし、え、そう、え、さやかりんさんの見た、さやかりんさんの演技、演技、ほっこさんありました、ありがとう。中村さんかわいい、ありがとう。最近は逆に英語と、映画とかドラマ見すぎて次のセリフを予想できるようになった。なんかパッてセリフ言ったら同じこと言うみたいな。ウケる。ツフル弁とフランス語に似てる、そんなことある、そんなことある。そんなことある、一周回ってみたいな感じ。ファーストテイク千穂さんとスーパービーバー儚くないみたい。あ、見た、スーパービーバーはソウル感じた。え、そう、え、超いいよね。え、千穂さん本当にすごい、スーパーファーストテイク、ザ・ファーストテイク、え、本当にすごい。もう、え、くるくるだ、絶対震える。この前も、この前あのレッスンで研究生3期と 2.5 期で、なんか一人ずつ歌ってみてって言われて、曲を、いや待ってみたいな、そう、無理無理無理みたいな、もう震えた、手足が震えて声も震えて歌えなかった。もう 歌ったんだけど歌えなかった、うまく。スーパービーバーさんすごい、あの魂がこもっている、儚くない、超いい。岡山公園、くるくるが最高だった。嬉しい。オノピーさんどうぞ。結婚してありがとう。嫌だけど考えとくね。そう、日曜21年ドラマ、そう。演技審査あった、そう。はかなくない。ちょっと歌ったらちょっと瀬戸りちょっとバレちゃうんで言えないんですけど。やばい、やばい、ムーブに入ってる。なすたかさん、かき氷ありがとう。ヤマさん、アイスありがとう。これ読んだっけ。ヤマピーさんどうぞ、ありがとう。ヤマさん、アイスありがとう。肌も髪もきれい、嬉しい。今荒れてないって言ってたけど、荒れてないって言ったら荒れ始めるから触れないでおこう。化粧品変えたら荒れなくなった言っちゃったけど、広島ヒレより申し込みました。あ、当たってくれ、みんな来てほしい。瞳を閉じて君を描くよ。ヤマさん、ハートありがとう。
ヤマさんハートありがとう。夏場唇、あ、でもあれんかも。最近18人の公演、え、大変。18人、なんか構成とかも、初めての構成とか、18人での公演とか多分やったことないから、初めこ構成を作り直さないといけなくて大変そう。ダンスの先生が、モッカさんアイスありがとう。埋まるぐらい入ってくれるかな、人。どうかな、18人多いね。16人でも結構ぶつかったりするから、18人だとよりその危険も高まってくるから、動線は死んでも守れを意識しないと怪我しちゃう。ホコさんレモンスターありがとう。インドネシアに行ったこと、ノーないんです。行ってみたい。レッツゴーインドネシア。体調もだいぶ良くなってきた。お、よかった。くるくるも万全にしなきゃ。首とか薄くなってきてる。あきらせ、残り二人は走るだけ。う、絶対に嫌だ。踊りたい。もし、そう。わ、かき氷がいっぱい。今日雨降って涼しい。雨降ったの？広島っていうか自分の地域降ってなかった。ありがとう。ちょっと待ってよ。奈良千尋さんハートありがとう。トイさん、かき氷どうぞタワーありがとう。ありがとう。今日は静かくるくるなのにありがとう。かき氷どうぞタワーありがとう。今見た通り食べたので、こうちゃんと冷たい気分になりました。冷たい気分って何って感じだけど、ありがとう遠いさん。かき氷タワー嬉しい。かき氷食べたくなってきた本当に。明日食べちゃおうかなとか言って、ありがとう嬉しい。ありがとう。お礼すぎます。ありがとう。ありがとう。まちおさんかわいい。ありがとう。行きます。行きたい。一体で行く。行きます。一人行き星行っちゃう。しかも定期的にメニュー変わるのとかもいいよね。
どれ食べようみたいなワクワク感出る。おいしそう。あ、おいしそう。でも今年入ってもうでも2回くらい食べた、食べちゃった。今さんハートありがとう。中村さんかき氷ありがとう。やばい、寝起きだからかな。これはヤマさんハートありがとう。な、なんか半年に1回ぐらい来る人生に飽きる、飽きるモード今すごくここ最近。自分の人生に飽きちゃう。長いなぁ。コロナ禍で体調いまいちですが、くるくるめっちゃ癒される。よかった、でもそう言ってくれて嬉しい。癒しちゃう。そう、うん、夏バテかな。確かに夏バテかな。ダメッチさんアイスありがとう。食欲はもうえぐいほどあるよ。エマングボールフセルク意味わかんないな。うん、苦しまごろく。自分の人生に飽きる時がたまにある。やばい、くるくる言ってくれば人生飽きることない。優しい、くるくるで、ね、ありがとう、嬉しい。人間だもの、クルオンだろうかな。人間だもの、そういう日もあるよ。人間だもの、クルオ。レンコさんもよく人生に飽きたと言ってた。待って、一緒じゃん。そう、人生に飽きちゃう。飽きるっていうか、なんか何をしとんかなってなる、急にふと。もっとなんかそのこの考える時間を何かに移せないのかってなる。
48グループで一番かっこいいのは誰だと思いますか？大西桃子さん。大西桃子さん好き。急にまつげ長ってコメント来て長い。あ、見れる、嬉しい。かんちゃんさん、かき氷ありがとう。まあ確かに趣味大事、趣味大事。お化け屋敷できてた、できてた、昨日見た。お化け屋敷怖っと思って、絶対いかんと思った。怖い、お化け屋敷は。あ、横好き、嬉しい。あ、大西桃花さん、わかるね、わかる。学生の頃、なんだろう、一人でかな、星になってる、一人で海を見にドライブして自分を見つめ直したりしてた。今はちょっと恥ずかしい。なんかちょっとでも分かる、分かるよ、言いたいこと分かる、どっちも分かる。その見つめ、自分を見つめ直すっていうのも分かるし、それをこう見返したら恥ずかしくなるっていうのも分かる。あ、私生きてたかなみたいな感じに思うことめっちゃある。でも分かる、超分かる。笠木まさきさん、リンボスターありがとう。そう、カメラ見た。広島公演、例えば申し込みました。お、嬉しい、嬉しい、ありがとう、待ってるね。時間あったら映画見に行っちゃう、見に行っちゃう。マツパはね、ダメなんですよ。そう、一人旅はしたことないかも、絶対できない。こ、あの方向音痴、私めっちゃ。いちごのダンスを見てない、見たい、いちごのダンスを。お兄さん、クラクラ似てると思う。え、本当に、全然、でもそんな美しくない、クラクラは。そろそろスクショタイムしよっかな。人生であと何回この海を眺めるだろう、防波堤に腰掛けていつも問いかけているよ、愛について夢について生きるとは何かと答えずに黙ってても聞いてくれるんだ、と思う波の音。あ、アンピーさんと波の音を手伝うのができなくなるってこと？悲しくなってきた。波の音、アンピーさんとこっちにいたのに。出た、アンピーさんと離れ公園。課外活動は違うから出れないから。ヤマさん、ハートありがとう。クリンパさん、ミラーボールありがとう。無謀な夢、無謀な夢は覚めることがない。チュルルルルル、あ、どこ好き？ありがとう。そう、悲しいだけ、悲しいだけ、悲しいだけ。焼肉の件まだ来てないよ。広告乗るかな、アンピーさん。
あとサラピさん、波の音、なっちゃんさん、パセリさん。こっちはよくサコさんがいるかな。悲しい時。トイさん、ハート、ありがとう。スクショタイム。なっちゃんさんじゃないか。スクショタイム終了。誕生日見ます。13位ほっこさん、ありがとう。12位まちやさん、ありがとう。11位かんちゃんさん、ありがとう。10位わっかさん、ありがとう。9位けいたさん、ありがとう。8位柏木まさきさん、ありがとう。7位竹まつるさん、ありがとう。6位たなべっちさん、ありがとう。5位山地さん、ありがとう。遅刻極楽魔さん、アイス、ありがとう。4位つなもよさん、ありがとう。3位中村さん、ありがとう。2位山さん、ありがとう。そして1位はジュルルルパン、トイさん、ありがとう。トイさん、ありがとう。かき氷どうぞ、タワーもありがとう、ありがとう。ありがとう、嬉しい。それでは今日の配信も見てくださってありがとうございます。青さんハート、ありがとう。明日も、明日は朝か配信かも、明日朝かも配信よろしくお願いします。それではおやすみー。